JAL がお届け、ふるさと応援便。この番組は日本航空の提供でお送りします。はい、ということで今月もやってまいりました。よろしくお願いします。よろしくお願いします。はい、本日も日本航空高松支店の中島さん、そして高松支店の永田さんにお越しいただきました。今日もよろしくお願いします。よろしくお願いいたします。今日はなんかイベントがあるということで、はい、お話しいただけるということだったんですけれども、はい、まず今回どういったイベントがあるんでしょうか。まずですね、11月の23日木曜日の祝日なんですが、はい、四電グループワクワクフェスタという、イベントが開催されます。はい、高松の丸亀町商店街の丸亀町グリーン、はい、欅広場というところで、四国電力さんのグループ会社各社が出展するイベントがあるんですが、はい、四国航空さんと一緒に JAL がいろいろ出展をすることになりました。なるほど、はい、ちなみにその出展っていうのはどういった内容のものが出展されてるんでしょうか。今回ちょっと JAL も国際線の戻りがちょこちょこ来ている中なので、はい、国際線の機材にのビジネスクラスのシートを展示します。なるほど、はい、ビジネスクラスっていうことは1個、そうですね、エコノミークラスが通常皆さん乗られているような、はい、お席 で、うん、でもうちょっと飛行機の前方寄りにフルフラットで寝れる、すごお席を今回ちょっと運んできて東京の方から、はいはい、準備をしてます。それ実際座って見れるってことなんですか。座って見れます。うわ、いい、めっちゃ気になりますね。ちょっといい気分になりますよね。はい、で実際の客室乗務員、現役の客室乗務員も、はい、来て説明できるような体制をしているので、はい、そうなんですね。はい、じゃあもうがっつりなんかちょっと優雅な気分になるというか。なれると思います、ね、撮ってお写真とか撮っていただきながらと思ってます。結構そういう出展とかされてるんですか。そうですね、でも今回ビジネスクラスのシートを持ってくるのは、うん、記憶ないですね。高松、香川県には初めてかもしれないですね。あ、本当ですか。まあ、普段ねその国際線とかよく乗られてる方とかだったら馴染みあるかもしれないんですけど、はい、行ったことない方とかだったら本当に初めて見るみたいな感じですもんね。そうだと思います。いいですね。国内線、高松から羽田に飛んでいるのが7便飛んでいるので、はい、そこから羽田で国際線に乗り継ぐっていうのもかなり時間が綺麗に乗り継げたりするの で、 そ う、 で、ね、そういうご紹介もできたらなって思ってます。なるほど、じゃあこういうところでこういう乗り継ぎ、だいたいその乗り継ぎって結構難しい田舎もんなんで、はい、だいたいアナウンスとかしてくれてるじゃないですか、はい、どこどこで乗り継いでくださいとか着いた時に、はいはい、わからんってなるんです。広い県なんだっけ、そういうのとかも結構お話ね、うん、初めて行くんやけどって方とかも聞けたりとか。そうですね、ターミナルの移動もあるので。あ、そうですよね、難しいかもですよね。めっちゃ難しい。で、それこそ高松のね、空港のとこは結構分かりやすいというか、はい、一つにあるから分かりやすいイメージがあるんですけど、羽田になったらもう難しすぎてって感じですね。そうですね、ね、ぜひ海外旅行を検討されている方もですね、来ていただけたらと思います。そうですね、はいはい、あとなんかこの出展の内容的になんか SNS のフォローキャンペーンみたいなのもあるんですか。フォローキャンペーンも一応しようと思ってます。で、フォローしていただいたら飴のつかみ取り、うん、つかみ取りでもう、はい、ボックスに手を入れていただいて、キャンディーが機内でお配りしているキャンディーですね、はい、それのつかみ取りをやっていただくと。美味しいやつですよね。あれって何の、これあれは何なんですか。耳をキーンするためなんですか。あ、そうですね、私耳をなんかここに空気がたまるっていうかなとか、はいはい、そう、それもそうですね、お使いいただけますし、お子様とかこう耳抜きができないと、飴を舐めさせてあげたりドリンク飲ませてあげたりとかっていうのはよく聞きます。なるほど、うん、すごい、なんか本当に知らないところがいっぱいありすぎて興味しかないんですけどちょっと今日ね10分しかないみたいなので、今回こういうイベントがあるということなのですが、他にも何かイベントっていうものがあるんですか。はい、はい、もう一つがですね、キャンペーンのご案内なんですけれども、
JAL プレミアムフライキャンペーン2023というのを今実施しております。はい、こちらですね、今もうすでに開始してるんですけども、12月27日までにですね、JAL グループ国内線に2回搭乗いただくことで応募いただけるんですけれども、はい、景品としてJAL の貸し切りプレミアムナイト、ユニバーサルスタジオジャパンのですね、はい、貸し切りの、プレミアムナイトパスというのが当たると。他にもですね、年間パスポートとかワンデイスタジオパスですとか、もちろん国内線の航空券も当たりますので、ぜひこの機会にですね、JAL 国内線にお乗りいただいてキャンペーンに応募いただければと思います。なるほど。これキャンペーンに応募するのにはこうの2回乗ったっていうのをどういうふうにしたら応募ってできるんですか？こちらはですね、 JAL のホームページから申し込んで応募いただくんですけども、はい、そこにですね、なんだっけ、何かあるんですかね、搭乗のですね、ご搭乗案内があるので、それお乗りいただくときにレシートみたいなのが出てくるんですよ。それを捨てないでですね、はい、取っておいていただいて、はい、それで申し込みいただくような形になります。なるほど。ほらお仕事とかで結構乗られてる方とかだったらすごいお得なキャンペーンになりますね。そうですね、チャンスが広がるというか、はい、特に今マリオの任天堂ワールドできたので、はい、チャンスかもしれないですね。そうですよね。しかも900組当たるんですか？900組当たります。ユニバですか？はい。すごい。これJAL の貸し切りプレミアムナイトなので、はい、またちょっと違ったプレミアム感というか特別感が味わえる、ただのチケットではないので。なるほど、はい、確かにこのプレミアムナイトって貸し切りやけん何かが違うんですよね。そうですね。ただのワンデーのパスポートじゃない、はい、それで当たった方が入れるっていう、スーパーニンテンドーワールドですかね、はい、もう最近行ってないんで今どんな状況か分かんないんですけど、聞かれました？そうですよ、私も行ってないんですよすごい気になるだけ気になってて、もう本当にラジオ始まってからなんで4年ぐらいずっとユニバ行きたいユニバ行きたいって言ってて、でもやっぱりこう今ってね、こうだんだんそのチケットも上がっていってるんで、今これをこういう風に乗って当たったらめちゃくちゃ得ですよね。そうですよね。いいですね。国内線なので、はい、高松羽田だけじゃなくて、はい、どこの区間でも2回乗っていただければっていう、なるほど、はい、キャンペーンになってます。すごい。これめちゃくちゃいいですね。これ詳しく見たい方とかってどこで情報見れるとかってあるんですか？もう JAL の日本航空の公式ホームページから、はい、入っていただくと見られるんですけど、はい、もう JAL プレミアムフライキャンペーンとかで調べていただければ、うんうん、もうすぐヒットすると思います。なるほど、はい、めっちゃいい。めちゃくちゃ気になる。しかも意外とこの JAL 賞がいいかもしれない。往復で往復の航空券、はい、50名様ですね。そうですよね。今からだってあれですよね、これ何日に当たるかっていうのがちょっとまだわからないんですけど、春頃とかにもし乗れるんだったら、はい、卒業シーズンだけみんなで卒業旅行で私タダで行けるよみたいな感じになる可能性ありますね。可能性ありますね。いいですね、はい、ぜひぜひ応募するだけは。そうです、ね、無料なので、はい、これってちなみにこのユニバの貸し切りのやつとか もう日付が決まっちゃってるんですかね？もう貸し切りの日程はもう来年の3月8日ですね。もうこの日に貸し切りのプレミアムナイト決まってますので、こちら当選された方はこの日限定になります、ね、なるほど、はい、そういうことなんですね、うん、ご招待するお客様のみがアトラクションを利用できるっていう。いつもより結構乗りやすいんですね、空いてて。そうです、もう1800名限定にしているので多分空いてると思います。うわ、いいですね。しかもこの年間パスのやつがついてたり、これが C 賞があったりとか、 D 賞でワンデイスタジオパス、はい、いいな。ワンデイは500名ですよね。250組ね。年間パスとかもいいですよね。今10月の1日から始まってるってことは、もし10月に乗ってる方がいたら、そうです、そうです、それはもう使えるってことですよね、はい、まだお手元に残っていればそれ使っていただけます。ぜひこれ今もう残ってるかなちょっと10月からのやつは厳しい人も多いかもしれないんですけど、はい、このクリスマスシーズンにね、はい、乗られる方とかは
ぜひあの置いとって、とりあえず応募だけするなりしてみてください。はい、はい、ということで、ぜひこの最後にこの4連のワクワクのフェスタとか、このプレミアムナイトがあったり抽選のやつとか、最後に何かリスナーの皆さんにぜひ応募してくださいとか来てくださいみたいな感じでメッセージの方お願いします。はい、まず23日木曜日も本当にすぐ来週なんですけれども、はい、国際線の気分を味わっていただけるすごいいい機会かなと思いますので、うん、はい、ぜひお近くにお越しの方とか、あのご予定がまだない方とか、ぜひぜひお立ち寄りいただければと思います。はい、ありがとうございます。ありがとうございます。はい、もう一つの今やっているキャンペーンですね、 JAL グループの国内線に2回ご搭乗いただくと応募いただける JAL プレミアムフライキャンペーン2023、こちらですね、12月27日までの搭乗が対象となっております。皆さんのご応募お待ちしております。はい、ということで今回2つのキャンペーンについて、そして出展についてお話しいただきましたが、もう本当にすごい楽しいイベント、そしてもうワクワクする抽選もありますので、ぜひ皆さん日本航空調べてみてください。ということで本日もありがとうございました。ありがとうございました。それでは続いて高牧さんからリクエストいただきました福本愛理でクロスロード。